このクラスは23台の運転になります。この15台が明日の決勝、全日本モトロスのアイスクラスの決勝です。さあ、照明を見つめて、エントリーのモードが上がるのを待つ。今日は音が上がれば、エンジン組の彼女は、1日までボードを上げる予定でしたが、残念ながらその体の上に変更で、上がった15秒前、現在数は4周で行われます。アイリス予選2組、5秒。